ようございます。パティシエール、今日のおやつです。今日のおやつはキラキラ綺麗な透明バラゼリーです。では早速作っていきましょう。まずはタルト生地を作っていきます。バターはレンジの600ワットに1分半弱かけていってください。爆発することがあるので必ずラップをしてレンジにかけましょう。クッキーを粉砕していきます。これは袋に入れてやっていってもいいんですが、今日は量が多いのと結構粉々にしたいのでミキサーを使っていきます。ミキサーで作ると結構一瞬で粉々になって気持ちいい感じですね。しっかりと粉々になったら溶かしたバターを加えていきます。バターが温かいうちの方が形が整えやすいので手早くここは作業していきましょう。ビスケットとバターをよく混ぜてしっとりした状態になっていれば OK です。もしバターが足りない場合は少し様子を見て足してみてください。型に流していきます。型にはクッキングシートを敷いておきましょう。後で型抜きするときにシートがついていると取れやすいです。底が抜けるタイプの型を使っていきます。クッキー生地を入れられたらまずは側面からきれいにしていきましょう。側面をきれいにしてその後で底面をやっていくような形ですね。ゴムベラで軽く形を整えたら手袋をして形を整えていきます。これは別に人に食べてもらうわけじゃないよっていう場合は全然気にせず素手でやってしまっても OK です。これもう砂遊びみたいな感じですね。ぎゅーっと形を整えていってください。しっかり手で押さえて側面をきれいに整えていきます。この型の一番上の部分が型紙が飛び出してないと結構きれいに整えやすいです。側面がきれいにできたら底面もぐーっと押していって平らに仕上げていきましょう。こんな感じできれいに仕上がったら冷凍庫に入れておいてください。後でゼリーを流していきます。ゼリー液を作っていきましょう。今回はモナンシロップっていうののバラの香りのものを使っていきます。華やかでとっても貴族になったような感じの気分になる香りですね。そこに水を加えていきます。で、アガーとグラニュー糖をよく混ぜながら加えていきます。今日はパールアガーっていうのを使っているんですけど、アガーっていうのはカラギナンっていう寒天でもゼラチンでもないゼリーなんですけど、透明度が高くってプルプルしてて美味しいっていう感じですね。中にバラを入れて透明な綺麗な仕上がりにしたいのでアガーを使っていきます。ダマになりやすいので必ずグラニュー糖とよく混ぜながらよくここで溶かしておいてください。火にかけてから混ぜたりするとダマになってしまうことがあります。よく混ぜられたら鍋を火にかけていきます。中火にかけて80度まで温めていきましょう。その時もよく混ぜながらです。混ぜていないと部分的に温まってしまうのでしっかり全体を混ぜながらやっていきましょう。80度まで温めるっていうのがポイントです。沸騰させるわけではなくて80度までですね。アガーが一番固まりやすくなる温度になります。しっかりと溶かしてよく混ぜながら80度にしていくっていう感じですね。80度はだいたいふつふつと泡が出始める頃です。沸騰し始めぐらいが80度です。温度計がある方はぜひ測りながらやっていってください。火を止めるとしっかり湯気も出るような形ですね。ボコボコ沸いてしまうと100度まで上がってしまうので注意していきましょう。できたら一部取り分けて冷やしていきます。だいたい 50cc とか 70cc ぐらいで OK です。先にちょっとだけ冷やしておきましょう。35度ぐらいまで冷えたらとろみがついてくるので型に塗っていきます。これで後でクッキーがゼリーの中に汚く浮いてしまうっていうのを防ぐことができます。しっかりゼリーを塗っていって全体に広げていきます。固めちゃう感じですね。すぐに固まってきます。たら残りのゼリーを流してバラを入れていきます。ここでポイントがゼリーを3回くらいに分けて流していくっていうことですね。一気に入れちゃうとバラを中に入れてもバラが浮いてしまうので2センチぐらいずつ高さが高くなるようにしながら流していくっていうのがポイントです。まず2センチ流したらバラを入れて、であと花びらをどんどん散らすように入れていって、で固まったらまた次2センチ入れていく。でまた2センチ入れられたら上にバラの花びらを散らしていくっていうのを繰り返していきます。
そうすることでバラが中でふわふわ浮いて綺麗な仕上がりになってきます。途中で結構泡も出てしまうので、お箸などで潰しながらやっていってください。しっかりと固めながら作業をしていきましょう。そうするとこのように浮いているような綺麗な仕上がりになります。できれば 2,3 時間しっかり冷やし固めていきましょう。冷蔵庫で冷やし固めるとカットできるぐらいまで硬くなっていきます。包丁も別に温めたりしなくても綺麗に仕上がりますね。プルーっとしてて綺麗ですね。赤は本当に透明で綺麗ですよね。なんかゼリーないぐらいに見えると思います。プルプルで水分も多くってジューシーな仕上がりになってます。ゼリーとしてもすごく美味しい味です。バラが浮いてるようでとても可愛いですね。最後までご覧いただきありがとうございました。ゼリーがとっても透明で幻想的な仕上がりですね。バラが浮いてるみたいでとっても可愛いです。タルト生地はどんどんしなしなになってしまうので、サクサクのうちにできるだけ早く食べてしまいましょう。今回はパールアガーという特別なゼリー剤を使ってゼリーを仕上げています。